はやさ、自転車やらかしたよ。明日も車登校だわ。パンクやと思う？でもあれ修理できんじゃないやん、ひどいとこだよ。何やらかしたと思う？マスクあやさんがさ、歴代やってきとることをさ、3年間であの子たった3ヶ月でクリアしたからね。おかえりなさい。はい。とりあえずは朝からお疲れ様でした。はい。まあ、言いたいこといろいろあるんですけど、まずね、はい。何がどうなったか説明してもらいましょはい。まず、簡単に言うと、行く道に信号機があるんですよ。で、行って坂上がっとったらなんか、ガガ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 ガとなんか整ってきてう。、そこら辺からもうすでに？で、なんだと思って止めたら、もう、時遅し、もうタイヤがもうくるくるになってました。タイヤがくるくるじゃなくて、じゃあ、カバンひっつけるうん紐が取れて、くっついてました。巻き込んどったんやろ。そう、巻き込んどって、外そうと思ったけど失敗したら、うん失敗したし、近くに、公衆電話があるから、できる範囲、まあ、自転車近づけて、公衆電話やってみたいんで、その時がだいたい40分とまでいかないけど、35分ぐらい、めちゃくちゃ時間かかってない？分ぐらいから、まあついて、そっからあと公衆電話で、電話かけ続け電話かけ続けたんだけど、全然反応しんくて、もう諦めて、行くかとか絶望しながらしとったら、まあ、こっからママが知っとると思う通りに、おばあちゃんの知り合いの建設員の、おじちゃんが、そこにたまたま入って、どうしたのって聞いてくれて、事情を話したら、自転車を乗せてもらって、トラックで、学校まで運んでもらって、後に多分家に自転車を持ってったって感じはね。はい、そうです。正解です。よう分かったのうちのそれは分かるさ。俺ここも工事。そうだけど子供ちょろちょろそったけいやいや知っとるんですか。だいぶ大きくなっとるで。顔から違ったやろ大体分かるよ。こうしようさ一生懸命やってさ。で15分で多分これ多分ね。申し訳ないです。切らなあかんかもしれんね。切らなあかんか。切って済むならいいですけど、絡んでるから。力いっぺこいと手やそうかもしれんね。電話さ一生懸命してさ、電車プツンとあったもんでさ、あれと思ってこうしなみたら一生懸命やっちゃって、あれってしたもんで、あれかと思ってどうしたのって言ったら自転車がなんかぶっこれちまったとか言って電話しも出えへんでさ、で俺の電話しよう、俺じゃん電話も違うかな11とか言ってさ、なんでそれ笑うのおかしいな。いつも公衆電話かかってきますよね。多分もうやべえと思って一生懸命。焦ったのよ。こっちもしもし言うのもうすいません。お仕事あるのに申し訳ないです。ありがとうございます。全然知らんことないでさ。助かったわよ。もう俺一人にあれずっと。いやしょうがないですよ。遠いんやで。まだ自転車なんだちょっとね。はい、すいません。ありがとうございます。ですね、はい。まずはじめに、友達どうしました？友達私がライトをまで声かけながら、行っちゃいました。それが遅刻してまうもんな。それは仕方がない。いや、ほんまギリギリ8時。あとは、荷物のくくり方多分緩かったんだろうなと思う。俺ちゃんと、ガッチャン、くるくる、ガッチャン。だけど多分甘かったんだと思う。お姉ちゃんは荷物紐になってから一回も外したことがない。その前の荷物紐を何回も外れとったみたいやけど。こっからはママね。まず一つ、電話貸してもらってかけてきたやろ。で、まず電話は、何々ですけどって話し始めな、誰かわからん。わかりました？お疲れ様。で、あとは、最初見たときに、その建設会社の人やってわからんかったやろ、あんた。トラック通ってきて、そしたら、あれお孫さんって聞かれたんやろ？で、あれ知り合い？そう、あれさ、逆に考えてみて。すっごい良心的な人やったでよかったけど、適当に名前言われとったら、あなた誘拐されてるからね。あなたの知らない人でしょ？
あ、でも建設の時に手伝った人ってそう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 。うん。で、全然記憶ないけど。だから多分はやは記憶ないけど、多分おばあちゃんの名前出されて知っとるんやろなって言って車乗ったんやろなと思ったけど、気をつけなあかんねんな。その手口で誘拐されるのいくらでもあるから。わかりました？はい。で、ほんとよく見つけてくれたなと思って。いや、そうなの。通りがかりにたまたま自転車置いて必死に電話かける子がおったでなんやろうなと思って見てみたら早やったってことに気づいて、で顔も一応覚えといてくれたんやって。で止まって話しかけてみたって言っとったで、なかったらあんた大変なことになってたんだね。そこら辺で事故って、あそこにある程度まあじゃあ前でなこのとこで言っとったらな。で自転車なんですけど、はい、ということでパパが帰ってきました。今日ね、自転車屋さん休みなんです。パパ。ああ、注文せなあかんね、荷造りの日も。なんでこんな風になるんだいつも。あ、外れとる。外れたな。あかんわ、修理持ってきたらあかんわ。うわこれはあかんわ、外さなあかんわ。直してもらおう。やってないの？やってみ。これって大丈夫？これが外れたんやな。こんなことあるんよ。こんなんやんの。変なの。ゴムは取れました。わあ。取れましたが、ギアが外れてしまって自転車屋さん持ってかないといけないんですけど、本日自転車屋さんお休みなんです。なので持っていくことができなかったので明日持っていきます。ただその日に修理してもらえるかどうかが分かりません。治るかどうか分からんけど、明日の朝は車で治ったら昼に自転車を届けに行って、あんたは自転車に帰ってきてくださいって言われた。いや、まず聞いてよ。ガタガタガタよ。姉ちゃんもやった。姉ちゃんはそこでやったんよ。ここでやったんよ。やって家に持って帰ってきたんやって。じゃあハイの場合はあそこやったで、太いもんな。多分向こうに行ったんやなっていうのは分かったけど、で思ったのは、あなたママかパパの携帯番号もしくは学校の番号知らんのかいな。わかんない。110番と110番と99とあと家電しか知らない。なるほど。じゃあ分かるところに今度は親の携帯番号を書いといてあげるので、そちらに何かあったらかけてきなさい。あったで、それでも繋がらんでったら学校に行き道やったら学校にかけなさい。たら学校からうちらにかかってくるから。今日はね、ママね、会議でくっそ忙しいんですよ。くっそ忙しいんですよ。会議なんですけど。くっそ忙しいことも分かって、もうあれでしょ。やっちまった。そう。やっちまった。いや、マジもう絶望でしかなかったもん。終われて。とりあえずお姉ちゃんは半日で治って学校に持ってったらめちゃくちゃ怒られました、自転車。いや、早い場合は直せなかったので、まあ車じゃない、自転車屋持ってなかった。休みやった。マジでもう怖かったもん、その時は。まあそういうこともあるわ。で、ただ助けてもらった人にやっぱお礼を言いに行かなあかん前で、ママたちはビールを持って後で今日はじゃなくて明日あたりやねに建設会社行って「昨日はお世話になりました」って言いに行かなあかん。まああんたが怪我しんかっただけでもいいけど、ちゃんと電話かけてこられたっていうのも知っとるけど、ちょっと気をつけて、荷物のくくり方やっとるじゃなくて、やってなかったらああなっとるんで。だって金具が全部生きてるんだもん。生きてて絡まってるから、多分コンって抜けたんやと思う。これ知ったら姉ちゃん笑うと思うよ。絶対笑うと思うよ。でもママが言いたいのは、あなたさ、姉ちゃんが3年間かけてやってきたしくじりをたった3ヶ月でやってるんだってでしょ。この後どうするかだよ。とりあえず預けてきました。修理は外れただけっていう判断だったので、もっとやっぱ安くてよかったよね。ほんのね、ちょっとのね、気の緩みがね、周りの人を巻き込むね、大事件になってます。本人はそんなに思ってないよね、多分ね。思ってないやろ。あとは自転車を引き取りに行って、ハヤのところに持ってきて、ハヤが帰ってったら一緒に
建築会社さんのところにお礼を言いに行きます。ここかっこいいね、隣の車、自転車。ねえ。赤そうの自転車。ね。はい、じゃあ鍵は回収していきます。どうやってやるのこれ。グッと普通にしな。そうそう。で、それ引くと。完了と。じゃあ、玄関回って先生に言ってこなかった。